りしていい？どうぞ。全部切る？うん。全部切って食べれんくても明日朝食べればいいよ。これ全部切ったらすごい量になっちゃう。多分縮まるから大丈夫です。煙がすごい。ちゃんと入れます、お湯を。よいしょ。どこまでがせんかわからん。こんぐらいだ。豆がやられていらっしゃる。うわああ。どうぞ。はい。いただきます。うん。ちょっと伸びたけどうまいよ。食べてみ。ざく切り。めっちゃ切れるな。全部？うん。汁何回も使えるかもしれないけど、そんなことはない。何一人で言ってんの？ラーメン美味しかった。美味しかったね。なんか脳みそみたい。大丈夫？薬飲んだ方がいいんじゃね？ガラがガラ。あ、そういうこと。脳みそ痛いって言ってって思ったよ。みたい。like のような like finish。ではどこに行こうか、今年の夏はどこに行こうか。春の桜も夏の海もあなたと。いや、邪魔になってるからね。あそこじゃないと炊けないんだよね、ご飯が。ん？こんにちは。いい感じじゃんね。怖い感じ？うちにはちょっとわからんけど。大丈夫じゃん。うん、大丈夫そう。あ、そうだ。これ何入れるんだっけ？何も入れる？ウインナー。あ、ウインナー入れよう。1本だけ。その方が美味しくなりそうじゃない？あなたのように美味しいでしょ。美味しそう。あ、いい感じね。めっちゃ綺麗。ちゃんと穴がね。今日は柔らかくて。パンも入れますね、じゃあ。熱々当たり前やん。ここは熱いキャッチ。
ホやろ。アホです。今日マジでいい感じよ。いちごトッピング。どっちあったかゴミみたいにしないでいちご。一番大事だから。ちっちゃいとこに入れたら。これでしょ。めっちゃいい感じ。本当に。とりあえず2個。しかもね、焦げてもないよ。素晴らしい。それはその器具のおかげじゃない。スプーンだったら最高だったな。やっぱメスティン様々だね。マジうちこんなにご飯食えない。ちょうだい。やる。お米大好き。ちょっと柔らかかった。これ何しろさ、斜めだからすっごい入れづらい。こんぐらいでしょ。まああとはなんか食べたい時に食べてや。すごい汚ねえな。まあいいや。食べたいから食べる。と唐揚げ。よいよ。お米残ってる。だけど食べていいじゃん。あ、お母さん特製唐揚げ。柚子胡椒唐揚げ。米美味しい。美味しい？よかったでござる。てかお前白米だけ食ってるの怖っ。一緒か。はい。はい。なんか美味しいですか？じゃがいもって感じする。まあそれじゃがいもです。まあじゃがいもなんですけどね。うん。おいしい。じゃがいもって感じ？うん。これ腹いっぱいになるわ。うまっ。お米も食べます。美味しいお米。うまい。この夏全然違うね。やっぱ吸水せんとダメなんだ。彩りもいい感じじゃないですか。めっちゃね、やっぱ6時でもまだ6時。明る。わかるね。やっぱさ、あれじゃがいもやっぱコンソメ2つ入れてよかったね。うん。ちょうどいいわ。腐りかけ。腐ってねえって。100万でいいぞ。はい。まだいい。後で焚き火見ながらと思う。1個はね。なるほど、1個はね。どうしよそしてもう取ってるから。う。まあ美味しいだろう。美味しい。広葉樹を入れてみました。ビール。スポッね。美味しいですか？もう私運転できません。確かに。大丈夫です。飲まない私がするので。うん。あなたに注射ができるのか。うん。あ、コップがね、この中にあるはず。コップいらない。うちが。こうだ。ちょっとこう。ゆっくりの人と。美味しいなーって。さっきラーメン食った時に結構お腹いっぱいになってるっていうね。マジ？めっちゃ白飯食ってる。ベスティンから先に食うっていう。
働かないって幸せ。もう一回言ってその言葉。働かないって幸せ。だよね、わかるわ。働いたら負けだと思ってるよね。いや負けたは思ってないけど。銀玉ではそうならってる。それアニメやろ。うん、めっちゃ幸せ。自分に時間使えるって最高。そうやな。まあ働くこと大事だけどね。まあね。社会で生きる。でもなんか自分の時間をなんだろう。なんていうんだろう。自分の時間をなんか極限までなくすのは難しいな一番。てか自分の時間はなんかお金に換えられない。そりゃそうやろうね。どんなにその残業代が高くついたとしても、彼も無理かな。自分の時間をお金で買ってほしくない。お金払ったからいいでしょうはちょっと違うなと違う。思う。働いて思った。あ、そうですか。私働かずに思いました。素晴らしいことですね。働かずにそう思ってましたよ。やっぱなんか社会人になって分かったこともたくさんある。まあね、なんか理想と現実はやっぱ全然違うよ。失って気づくこと多い。やっぱ大学生のバイトとは違う。責任重いしね。社会人のフリーターですけど。いやでもまたほらそれはさ違うよ。大学生って遊ぶためや。でもなんかうちは別に前職が嫌いだったわけじゃないけどね。前職はどっちかというとめっちゃ好きだった、けど一人でやれる方が好きだった、まあ 100% 叶うとこはないしね。なんか難しいっすね。すっごい監視されてたもん社長からもうガン見されとった。でもそれがプレッシャーでもあったかな。今は働きやすい。まあね、それだけプレッシャーとかもないし、ありがたいことに頑張らなくていいよって言ってくれるからね。精神的に楽だね。まあ頑張りすぎたらねエンジンが切れちゃうんですぐにほどに燃やすぐらいで。それな、ちょろちょろと燃やしましょうや。寒くない？大丈夫？風もなくていいな。いちごさ、もうちょっと買ってくれば。いや、なんかマシュマロといちごって合いそうだなって勝手に思う。でもどうやって食べるのかも謎。さっさとね。ちょうどあんまり虫もいなくていい季節だ。夜景が綺麗ですよ。太陽の末裔見たくなってきた。
あるっけこういうシーン、ある。ちなみに愛の不時着にもありますあれはいいかな。リードシーンでがあります。あれはいいかな。北朝鮮であれはいい。いや面白かったよね。みんな言う。その時見た時2月ぐらいに見た時ね、だってロンドンから帰る途中かじりついてみよったけど日本に帰った途端見に行くだったけどネットフリックス